で
あ
によって違う。ラーメンとか。あ、そうですか。まずはラグビーやったんですよ。陸上とラグビー。あ、僕もました。あの人じゃない。パッと試合。確かに。これ今試合変えます。ラグビーもしていいよ。横は？あ、横の後ろからもそれはありです。そういうこと。持ってない人も持ってない人絶対ない。同じようなことで。何が違う？ボールがつけるんですね。夜には結構違うみたいです。アメリカレベルはあまりわからないんですけど、結構。
こ
まあ、同い年だから、
なんていうのエコノミーをした